伊達英二が返上した日本フェザー級王座決定戦への挑戦が決まった仙道武決定戦の相手は北欧の王神ボルグ・ザンギエフ試合は武史し先に地元で行われるのかじゃあ 余計に僕への声援などないんだろうな僕はこの国でチャンスをつかむ地元で二度も負けられへん必ず勝つ勝ってみんなを喜ばせるんや声援なんて今の僕にはいらないボクシングが好きなんだそれだけでどこでだって戦える が勝つんや行くで勝つのは僕だバウンンドワン試合から逃げはしないトップが今なりましたうわ Uh oh! 終わるわけにはいかない彼ともう一度戦いたいんだ<ッ>あっ

最高の気分や。